続いて、リアクションいきます。よーし。よいしょ。ドドン、こちら。ラジオネーム、ロブスターさんからいただきました。ありがとうございます。あ、かわいいくしゃみの仕方を教えてください。あらくしゃみどうですか？かわいいな。くしゃみね。くしゃみ。くしゃみ。実際、お芝居でくしゃみとか、たまに、あるね。チビティが今スタジオにね、いるんですけど、ちょっと落下しました。今、救助しました。はい。で、何でしたっけ？くしゃみ。くしゃみ、実際演技でされたことあります？私まだ、お芝居の中でないんですよ。そう、くしゃみする。ちょっとね、いのりゃんの。ちょっとお手本見せていただいていいですか？声がでかい。いいですよ、お願いだよ。いやいやの遠慮の声がね。できるからちょっとうまくできなくてもちょっと許してください。もう可愛いので全然。可愛いやつか。よし、可愛いやつ。よし、可愛いやつ。いきますよ。最後の笑いまで含まれてる感じですか？魔女みたいな笑い。ごめん。それはるさんもぜひ。私も。可愛いのお願いします。笑いがこれ私お手本になったんです。じゃあ、いのりこれを踏まえて、かわいいくしゃみお願いします。わかりました。かわいい。大丈夫？かわいい。最後ありがとう。最後に笑いをそうだね。笑いをつけた方がいい。つけた方が、可愛さが際立つから、可愛さってトータルでなるみたいな。復讐、えへへです。魔女みたいな笑いを最後に入れてもらうと、ちょっと、くしゃみが可愛く聞こえる。なる。逆の最後。なるほど。私まだ、お芝居の中でないんですよ。そう、くしゃみする。ちょっとね、いのりゃんの。ちょっとお手本見せていただいていいですか？声がでかい。いいですよ、お願いだよ。いやいやの遠慮の声がね。お願いします。ごめん。それはるさんもぜひ。私も。可愛いのお願いします。笑いがこれ私お手本になったんです。じゃあ、いのりこれを踏まえて、かわいいくしゃみお願いします。わかりました。くいいな。しゃみ。実際、お芝居でくしゃみとか、たまに、あるね。チビティが今スタジオにね、いるんですけど、ちょっと落下しました。今、救助しました。はい。で、何でしたっけ？くしゃみ。くしゃみ、実際演技でされたことあります？できるからちょっとうまくできなくてもちょっと許してください。もう可愛いので全然。可愛いやつか。よし、可愛いやつ。よし、可愛いやつ。いきますよ。最後の笑いまで含まれてる感じですか？魔女みたいな笑い。続いて、リアクションいきます。よーし。ドドン、こちら。ラジオネーム、ロブスターさんからいただきました。ありがとうございます。かわいいくしゃみの仕方を教えてください。あらくしゃみどうですか？かわいいな。くしゃみね。くしゃみ。